もし。あ、今帰るとこなの。そうそう。じゃあ家着いたら電話するね。じゃあね、バイバイ。ちょっと迷惑だね。はい。あと5分ぐらいだから。そう、ちょっと待ってて。はい、よろしく。じゃあね。これいいね。楽しいね。それいいじゃない。ね、可愛いんだね。可愛いな。いろんなもの出てるのね、今ね。あ、私だ。元気。今電車だからまたかけ直す。そしたらね。はい、じゃあね。靴。これ草だろう。自分の傘からね。雨に困るね、でもね。雨みたいね。濡れちゃったりする。まあ濡れるとね。もしもし。あ、綺麗だった？ドラマすごいね。頭いいな。いい感じだわ。誰ですか？え？いや、私なんですね。出た方がいいよ。はい、パンチョです。分かった。ちょっと電車の中で恥ずかしいから、何もあ後が辛そうだでもね。ちょっとね、雨に弱いんだよ。でも毛いい毛だよね、俺ね。便利なの。あら、でかいわ。はい、ひごです。今ちょっと移動中なので、また会社に着いたら電話します。はい、申し訳ございません。失礼します。この携帯番号だね。いや、なんかね、そうだこれね。番号増えるからこっちにした方がいいって言われましたね。番号多いから。重たいね、それ。でもバッテリー持ちますよ。バッテリーはね。長時間話せんだ。でも3年は大丈夫。3年。売ってますよ、3年。本当いいな、これ3年。3年ですよ。もう3年これ。だから3年だっつってんの。まあ3年だっつってんだ。じゃあ悪いわ、結構しなくても私の携帯で。ちょっと待ってね。もしもし。本当気悪いわ。言わないでなんだか。外せってもしもし。もしもし。電源切っとけよ、電車の中でよ。迷惑だろ、お前。ご飯食べた。聞いてる話よ、その話を。そう。聞いてるよ、その話をよ。なんか変なおじさんいるからごめんね。変なおじさんないよ。じゃあね。電車の中で電源切っとけよ、迷惑だから。やつくな、もう。電話。もしもし。おい。電源切っとけよ、お前。ほら。いやね。うるさいんだよ。年末になると変なおじさんになるからさ、ごめん、切るね。電源切っとけるんだよ。お願いします。ちょっと。